さあ吉田さん、はい、新しいインプレッサー、はい、まあ、エンジンは2リッターでこれも新開発エンジンなんですけどね、はい、まあ、末デコでこうロングストロークにしたエンジンですね、はい、で今回 1.6 もある。2リッターと 1.6 両方新エンジン、はい、そのロングストロークのいい分、いい点というのはどんなところですか。だから低速トルクは出やすい。あ、なるほど。ショートストロークは高回転型、ロングストロークは、うん、低回転でトルクを出しやすいという特徴がありますけども、まあ、やっぱりその環境の時代になるとエンジンぶん回すよりも、はい、下からねちっとこうトルクでね、うん、気持ちよく走った方がいいわけですよね。その方が燃費もいいんですか。燃費もいいし、盛んにピッピ言ってます本当ですねあの白線をこうちょっとずつ出るからね、東京だとこういろんなバスとかでどうしても白線から出なきゃいけないから、うん、ピッピピッピとこうカメラがね、はい、でそういう時にね実はウインカーを出すと音が鳴らないので、うん、はい、左折、はい、もう歩行者とかね、でもねこれ三角まであるじゃない、はい、意外と交差点見やすいんだよね。そうですね、割とこう前の方まで、うん、位置が来ていて、あ、これも一個ポイントなんですよね、このインプレッサー。ポイントポイント。最近 A ピラーがドーンと前行って、はい、この辺にドアミラーがあると、うん、交差点の車の死角でね、歩行者とか、はい、自転車が見えない場合があるので、うん、この三角窓、この辺から視界性能がいいからね、うん、やっぱこういうところってすごく重要なポイントでね。そうですね。あともう一つ言うとですね、これはオートマチックなんだけど、はい、日本車、まあ、つまり右ハンドル車って意外とホイールハウスが邪魔して、うん、アクセルペダルが左に寄りやすい、うん、まあ、そういう車もあるんですね、はい、そうするとどうなるかっていうと、意識してる時はちゃんと運転してるけど、うん、いざっていう時にですね、アクセルとブレーキ踏み間違えちゃったりするね。あ、よくありがちな事故に慌てちゃうと起きそうですよね、うん、そういう事故は、ね、だからアクセルペダルの位置をちゃんと右側に置いて、うん、オートマチックなんでブレーキペダルが少なくとも真ん中からちょっと右側ぐらいに置いとかないといけないんだけど、うん、足がどうしてもこっち寄りになっちゃうと、はい、いざという時に踏み間違えたりしますよね。あとなんか力も入りにくかったりしますよね、うん、きっとブレーキを踏んだりする時で、まあ、それが今まで高齢者だからとかね、うんうん、人間のミスだとかまた人間に、はい、のせいにしてたんだけど、うん、実はちゃんとペダルを作ってあげると人間はミスをしなくなると。でスバルはもともとエンジンが全長が2気筒分しかない短いので、うん、デフが真ん中にあって左右対称 で、はい、で横には広いけど重心が低くて、うん、前後に短いエンジンなのね、うん、だからタイヤのホイールハウスが意外といいところに来やすい。なるほど、まあ、ペダルレイアウトがね、うん、意外といいんですよね。今回のインプレッサーの特徴は、はい、まあ、今までその戦闘マシンのね、うん、あの武闘派のインプレッサとこの普通のインプレッサが一緒に同居してたんだよね。そこをもう分けようということで、うん、インプレッサはまあこちらのノンターボの普通の、まあ、ファミリーカーっぽい車になって、うん、今までの武闘派のそのスポーツカーの方は、はい、WRX っていう名前なのかな、うん、でそっちはもうターボ4個だけ、うん、こっちはターボがない、うん、明確に車のコンセプトを分けてるわけですね、うん、でそれぞれ違うチーフエンジニアに任せることで、うん、その中途半端感がないようにしようと、うん、加速感とかどうですか。これはね2リッターで、まあそのロングストロークなので街中で下のトルクがあって走りやすかったなっていうのと、はい、あとトランスミッションが CVT っていうものを使ってるので、まあ、CVT 分かるよね、はい、あのちょっとエンジンの回転が先に行って後から加速がついていくタイプでね、はい、あのどっちかっていうと CVT は街中のエコドライブにはふさわしいけど、こういうダイナミックにハイスピードで走るには
不向きって言われてたんだけど、スバルはやっぱりその走りにこだわってきたので、スバルが作った CVT は他とちょっと違ってチェーン型のね、うん、方式を使ってるんですよね。でもすごい滑らかに加速してと、その気持ちいい、まあ、2リッターでも高速走れば14、15ぐらい、カタログ燃費が17、18だったと思うの で、 そうです、ね、まあ、カタログ燃費に近い数字は出そうですね。私だいたい1時間ぐらい清水さんとこう今までドライブしてるじゃないですか、うん、ふと気が付いたことが一つあって、うん、なんかシートの収まりが良くないですか、だから体のシートへの収まりがいいっていうか、うん、だから割とこう座り心地が悪かったり、ちゃんと安定して座れないと姿勢って変えるじゃないですか。私もさっき一瞬こうちょっとだけ動いたんですけど、あ、今初めて動いたみたいな感じがして、まあ、シート意外とゆったりしてるよね。そうですね、体大柄な人でも走りやすいだろうし、うん、まあ、ペダルレイアウトがいいよね。そうですね、あとなんかサイドサポートも割としっかりしてるので、それで安定感があるのかなと思います。